番線大宮福島仙台大宮方面上りエスカレーターです。エスカレーターご利用の際はベルトにつかまり黄色い線の内側にお乗りください。大変危険ですので改札出口への下りエスカレーターです。エスカレーターご利用の際はベルトにつかまり黄色い線の内側にご覧ください。大変危険ですのでお気をつけください。5番線宇都宮大宮東京方面上りエスカレーター改札出口への下りエスカレーターです。